よく食べる夫婦が旅行に行くと必ず10品以上は食べるんだけど、いくらになるのか計算してみたら好きな子もこの表情。舞台は箱根で食べ歩き。まずはかごや清次郎、2種類でこの金額です。これがめちゃめちゃうまかった。ちびっこバーガー、店員さんが面白くてカップに絵を描いてくれてこの金額でした。この店は行った方がいい。続いてラスク屋さんに。ここはたくさん試食ができて好きな子もこの表情。プレーン味を買いました。お目当てだったハンバーグ串は肉々しくて最高だけど、こっちのうなぎりの方がでかくてめちゃめちゃうまかった。水分補給も忘れずに。続いてはトト串。おっきなエビに立派なアワビ。こんなんうまいに決まってる。串とセットで半額ならそんなん買うに決まってる。ほかほかに蒸された箱根のお月様は110円。こんなんいくらでも食べれる。見てるだけでうまいカステラ焼き。焼きたてで白あんが最高。綺麗な焼き団子はくるみ味噌にしたんだけど、これがまためちゃうまかった。デザートに蜂蜜チーズタルト。これはもうないようなもん。デザートの後はやっぱりしょっぱい黒ラーメンにカレーうどんでしょ。あっさりな豚骨で軽く食べれちゃいます。最後はお土産屋さんで夜食を購入。お夕飯は懐石料理です。整備じゃないか。